今年2023年は J リーグができて30周年、とてもめでたいことです。そしてこのチャンネルは昔のウイーレを取り上げるチャンネル。ということで、ウイーレのデータを参照してトップクラスの能力を持った90年代 J リーガーをまとめました。なお、1995年に発売された初期のウイーレには能力値が表記されていないため、97年以降の90年代とさせていただいております。キック力、スピード、パス、フリーキックの順番でまとめました。この頃の能力値は9段階なので、能力が8と9の選手を紹介します。能力値がマックスの9の選手は誰だと思いますか？それではスタートです。キック力部門、ジュビロ磐田、背番号8、運河。キック力が8の選手たちをご紹介します。1人目はドゥンガ。1995年から98年までジュビロでプレーし、99試合16得点。当時現役のブラジル代表で、しかもキャプテンでした。圧倒的なリーダーシップでチームを牽引し、ジュビロの初優勝にも貢献しました。名古屋グランパス、背番号11、平野隆。グランパスの平野、キック力8。90年代はずっとグランパスに所属し、 J リーグ元年から活躍した左サイドのアタッカー。特徴は左足の強力なキック力と優れた走力。その武器が評価され、1998年フランスワールドカップにも出場しました。鹿島アントラーズ、背番号9、黒崎久志。アントラーズの黒崎、キック力8。初期の J リーグを象徴するストライカーの一人。ツートップを組んでいた長谷川と二人で鹿島のツインタワーと言われていました。98年には柳沢の台頭もあり、パープルサンダーに移籍しました。鹿島アントラーズ、背番号19、真中康夫。アントラーズからもう一人、真中、キック力8。スーパーサブとして活躍した小柄ながらパワフルなキックを持つストライカー。3分間でハットトリックをした選手として有名。現在でも J リーグにおいて1点目からの最短記録となっているようです。ヴィッセル神戸、背番号17、渡田光俊。ヴィッセルの渡田、キック力8。圧倒的な身体能力を誇るストライカー。渡田といえば当時のサッカー番組スーパーサッカーを思い出す人が多いのではないでしょうか。シュートのスピードが132キロ、ロングスローの飛距離が47メートルという記録を出し話題になりました。キック力8の選手はあと20人おり、こちらの選手たちです。それでは最強のキック力を誇るキック力9の選手の発表です。ガンバ大阪、背番号9、パトリック・エムボマ。90年代 J リーグで最もキック力が高い選手、それはエムボマです。97年にガンバに移籍し、34試合で29ゴールの大活躍。しかも度肝を抜かれるようなスーパーゴールの連発。元 J リーガーたちが最も衝撃を受けた選手として、エムボマの名前を挙げる人が多いです。ちなみに、キック力9の選手はまだいます。その選手は、柏レイソル、背番号31、クリスト・ストイチコフ。レイソルのストイチコフ、キック力9、98年ワールドカップの終了直後に来日。当時ベテランの年齢だったため、スピードは衰えていましたが、ワールドカップ得点王やバロンドールも獲得した左足のキック技術は健在でした。キック力9の選手はあと1人。名前を聞けばおそらく多くの人が納得すると思います。ベルマーレ平塚、背番号4、クラウジオ。キック力9最後の1人、それはセンターバックのクラウジオ。クラウジオといったら弾丸フリーキックです。このゲームでは普通のキックモーションですが、現実ではボベカルのような長い助走から蹴っていましたよね。来るぞ来るぞというワクワク感がたまりませんでした。スピード部門、
浦和レッズ背番号35永井雄一郎。スピード8の能力を持った選手1人目は永井です。長身で華麗なドリブルが武器の選手。高校を卒業してすぐに97年開幕戦に出場。日本代表の井原と小村をドリブルでかわし、衝撃的なデビューでした。ちなみにこの頃のウィーレにはドリブルというパラメーターがありません。ジュビロ磐田背番号13川口信夫。ジュビロ黄金期のメンバーの一人、川口信夫、スピード8。テクニシャンが多いジュビロの中でスピードが武器だった川口はフォワードや右サイドで出場し、多くのチャンスに絡みました。流れを変えることができる切り札として、スーパーサブとしての起用が多かったです。柏レイソル背番号12坂井直樹。レイソルの坂井直樹、スピード8。スピードを武器に主に右サイドでチャンスを作るアタッカー。当時はイケメンという言葉はありませんでしたが、いわゆるイケメン選手で女性にも大人気。日本代表には1996年に1試合だけ出場歴があります。浦和レッズ背番号13大柴健二。レッズの俊足フォワード大柴、スピード8。レッズのスピードスターといえば岡野のイメージが強いですが、同時期にいた大柴も相当足が速く、その上こちらもワイルドな風貌でした。そのため野人2号と呼ばれたりしていました。コンサドーレ札幌背番号18吉原浩太。コンサドーレのストライカー吉原、スピード8。小柄な分スピードに優れ、コンサドーレでは105試合40得点という素晴らしい結果を出しました。1999年にはトリシエ率いるアンダー22代表でも得点を量産。残念ながら惜しくも本大会には選ばれませんでした。柏レイソル背番号10デジウソン。小柄なブラジル人ストライカーのデジウソン、スピード8。96年から2年間レイソルでプレーし、54試合44得点。ずば抜けたスピードとテクニックと得点力で大活躍でした。個人的にデジウソンに関してはスピード級で良いのではないかと思います。それではその他のスピード8の選手を一気にご紹介します。こちらが残り13人のスピード8の選手たちです。懐かしい選手がずらっと並んでいますが、中でも矢野マイケル、20年以上ぶりに思い出しました。浦和レッズ背番号7岡野正幸。90年代のウィーレ、唯一のスピード級のディエリーナーは岡野。やっぱりスピードといえば岡野でした。今回の動画を作る前に97年レッズの試合の録画を1試合フルで見たのですが、岡野選手うまかったです。岡野は速いけど下手みたいなイメージが定着してる印象がありますが、やっぱりプロはすごいと思いました。パス部門ジュビロ磐田背番号7名波浩。ジュビロの司令塔の名波、パス精度8。その左足のパスは正確で繊細。一流のラストパスに加え、ゲームメイク能力はさらに超一流。日本が初めて出場した98年フランスワールドカップにも選出。その時のスタメンであり10番でした。デルマーレ平塚背番号7中田英寿。後に世界的プレイヤーとなる中田、パス精度8。97年に代表デビューするとすぐに活躍し代表に定着。キラーパスが代名詞になっていましたが、この頃から強靭なフィジカルやキック力を併せ持っていました。浦和レッズ背番号28小野伸二。天才小野、パス精度8。少年時代から天才と言われていた小野は18歳でフル代表デビュー。そしてそのまま18歳で98年フランスワールドカップに出場というとんでもない経歴を持っています。鹿島アントラーズ背番号10ビスマルク。
トラーズとヴェルディで活躍したビスマルク、パス精度8。90年代 J リーグを代表するパサーです。ゴールを決めた際のお祈りポーズも有名です。ブラジル代表歴もあり、1990年イタリアワールドカップのメンバーにも選出されていました。ヴェルディ川崎、背番号10、ラモス・ルイ。ビスマルクに続き J リーグ初期を象徴するパサー、ラモス、パス精度8。飛び抜けて高いテクニックを持ちながら、勝利への執着心から激しいプレーも厭わない、人々の記憶に残り続ける選手です。41歳9ヶ月までヴェルディでプレーしました。柏レイソル、背番号11、加藤望。長きにわたりレイソルで活躍した加藤、パス精度8。高い技術に加え運動量も豊富、中盤でもフォワードでもプレー可能。アシストだけでなく得点力もあり、時々フリーキックでもゴールを決めます。とても良い選手でした。パス精度8の能力を持ったその他の選手はこちらです。それではパス精度が最高値9の選手を発表します。名古屋グランパス、背番号10、ドラガンストイコビッチ。90年代 J リーガー唯一のパス精度9、それはストイコビッチです。94年から2001年までグランパスでプレー、ピクシーという愛称で華麗なプレーを見せてくれていました。J リーグでの通算アシスト数は95回、特に1995年にはアシスト数29という信じられない数字を出しています。フリーキック部門、清水エスパルス、背番号10、沢登正明。ミスターエスパルスの沢登、フリーキック8。90年代のフリーキッカーといえば最初に沢登が頭に浮かぶ人、結構たくさんいるのではないでしょうか。ちなみにこの時代のウィーレはフリーキックというパラメーターはなく、カーブという項目がフリーキックのうまさということになっています。ジェフ市原、背番号10、マスロバル。ジェフの司令塔マスロバル、フリーキック8。1994年から98年までジェフの中心として活躍。左足のキックの技術が非常に高く、多くのアシストでゴールを演出。そしてマスロバルの代名詞といったらやっぱりフリーキックです。ちなみにユーゴスラビア代表としては3試合出場しているようです。横浜ブリューゲルス、背番号6、三浦敦弘。これは大事に攻めたい。ブリューゲルスの左サイド、三浦敦弘、フリーキック8。直接狙う。無回転フリーキックが有名な三浦敦弘ですが、この頃は鋭いカーブをかけて決めていました。フリューゲルス時代はキレッキレのドリブルで左サイドで相手を抜きまくっていたので、この頃はフリーキックよりドリブルのイメージの方が強かったかもしれません。横浜マリノス、背番号25、中村俊輔。まだ20歳だった若き日の中村俊輔、フリーキック8。後に世界的に有名なフリーキッカーに成長するのですが、これはプロ2年目のデータなので、まだそれほど J リーグで決めてないはずです。それにもかかわらずフリーキックが8に設定されています。すごいですね。その他のフリーキック8の選手はビスマルク、ナナミ、ストイコビッチの3人、いずれもパス部門にも入っていた選手です。それではフリーキック9の選手の発表です。柏レイソル、背番号31、ストイチコフ。90年代のウィーレで J リーグ唯一フリーキック級に設定された選手、それはストイチコフです。つまりキック力とフリーキックどちらも最強という設定になっております。1998年セレッソ戦の長い距離のフリーキック、蹴るのはストイチコフ。壁に入った選手が思わず避けてしまい、弾丸のような弾道で突き刺さったゴールが印象的です。ちなみにフリーキックといえばフリューゲルスのエドゥが伝説として語り継がれていますが、
デビューは1994年で J リーグを去ったため、ウィーレには登場しておりません。もし登場していたら、フリーキック級になっていたかもしれませんね。サッカーファンの皆さん、こんにちは。ジョン・カビラです。いかがでしたでしょうか。90年代の J リーグで活躍した選手たちの多くが今や監督やコーチになり、日本代表を率いるのが J リーグ初期を選手としてプレーしていた森保監督。そんな時代になりました。 J リーグができて30周年、改めて歴史を感じます。ワールドカップを優勝してきた国々はこういう歴史や経験を経て強くなってきたことと思います。本日親善試合とはいえ、日本代表はアウェーでドイツと戦い4対1で勝利しました。内容も素晴らしく、非常にたくましい日本代表でした。今日みたいにすごく良い時もあれば悪い時も当然あるでしょうが、今後の日本のサッカー、そして世界のサッカーがとても楽しみです。サリナス、さあ間もなく熱戦の幕開けです。